8人の患者さんがいて、その人たちは甘いものが好きなんですけど、ある事情でちょっと食べれないよということで、カロリー低いお菓子をどうにかして作れないかということで、今日皆さんに来てもらいました。15でしょ？これ56人。